ですか。はい、これからもっと頑張りますね。それならいっぱいいっぱい勉強しなきゃです。プロデューサーさん、私これからも一生懸命アイドル頑張ります。そんな、いっぱい頑張ってきたのに。あ、すみません、今のはなしです。ここで落ち込んでいたら真のヒーローにはなれませんよね。はい、それに私が目指しているヒーローはどんな苦難も乗り越えていきました。私も苦難を乗り越えられるくらいのレッスンをしなくちゃいけないんだと思います。みんなを笑顔にするヒーローになるために、私もっともっと頑張りますね。そんな、私じゃヒーローになれなかったんですか。せっかくプロデューサーさんが大きなステージに連れて行くって言ってくれたのに、私がヒーローとして弱いから、アイドルとしての輝きが足りないから。最強のヒーロー、それすっごくかっこいいです。私プロデューサーさんと最強のヒーローになりたいです。だからこれからもよろしくお願いします。そうですか、私の力がまだ足りなかったんですね。みんなから応援されるヒーローになれたかなって思ってたんですけど。はい。そうですよね。ヒーローは諦めたりしません。負けちゃいました。まだまだ努力が足りなかったのかな。そうでしょうか。はい、みんな楽しそうに笑ってくれてました。アイドルもヒーローもなんてすごいです。でも私は負けちゃいましたし。強くなっている途中。そうですよね、ヒーローだって最初から強いわけじゃありません。よーし、最強のヒーローになるためにもプロデューサーさん、これからもよろしくお願いします。あ、プロデューサーさん、プロデューサーさんは私がヒーローになれるって言ってくれたのに、私
ヒーローになれなかったんですよね。プロデューサーさんがいてくれたら、私何度でも立ち上がれます。私をスカウトしてくれたプロデューサーさんの